はショートコース回ろうと思ったんですけど、雨降っちゃったんで、せっかくここまで来たということで、シダをしたいなと思って、ちょっと練習場の方に来てるんですけど、新しく出たドライバー、キャロウェイとテラメールですね。はい、キャロウェイとテラメールです。はい、こっちのシム2マックス出ましたと、シム2マックス D。あとこれもう一個あるんですけど、もう一個がシム2、この3つあります。分からなくなっちゃいますね。違いとしては、はい、まずシム2は前作に比べるとフェースがミーリング加工されてるので、まあ、より反発が上がりやすいような感じに。ミーリングっていうのはこう、そうですね、ちょっと削ってるのでより反発力が上がって飛ぶような感じになってます。薄くなってますね。なるほど、はい。であとはですね、この2つ何違うのと言うんですが、うん、基本的には D、捕まりやすいですよと、はい、ドローっていう感じ で、ちょっとこれはそれに比べて捕まりにくいよっていうような感じになってます。続けていきます。これシムマックス D の方に、両方マックスだからね、これもう訳が分かんない。シム2です。だシム2マックス D。 シム2マックス D。 重いから、やっぱ前のシムよりちょっと重くない？うん。でもシュッていくんで、もしかしたら打ちやすいかな。あ、なんか9も全然違う。200引っかかりやすいかな。捕まりやすい。重そうに振ってるね、確かに。距離は、うん、あ、これ出る。なるほどね。はい。ちょっと合ってないかもしれない。ちょっと合ってないです。うん、私の手段みたいになっちゃってます。確かに。でもそれで、そうだね。いいよ。この後プロがね、あのちゃんとね、はい。ほらさっきのミーリングっていうと、ほら削ってる。あ、で昔はほら、後半反発、いくら反発させてもよかったので、うんうん、プロなのかみたいな作ったのをもうできるだけ削って薄くして反発させて、今はもう寝るルールでダメなんだけど、そんなことしてたんだ。そうだから薄くすればするほど反発するんだけど、割れやすくなっちゃってして、そう、ああこういう感じね。ちょっとこっちの方が少し重いです。うわ、250飛ばない。まずくないですか。キャロウェイの帽子かぶってるからそういうことじゃないですか。一応もらってないですからね。これ御殿場アウトレットで買ったんですよ。え、いいんだよ。うわ、飛ばない。あれいいのこれ。しかもさ、これ動画にしちゃっていいの。いいんですよ。だってこれ D です。 D だからね。でも D 出てない。D 出てない。D 出てない。何 D？ D はドロー。あ、どう？その D 出てますね。でも構えた感じはやっぱりここのほらこういうここの感じが違うよね。だからまっすぐ構えられない人とかはこれすごいこう構えた時に方向が出やすい。あ、そうなんですね。そう。だパターとかもねこういう風に構えてね。だからそうこれでしっかり座りもいいし。うん、なんか打感がなんかあれですね、練習よりも少し高く、なんか弾くような音。全然ピンしないね。全然で俺がいけないのかな。しかも206。ちょっと設定が、ああそうね、あそう、ちょっとこれだと薄くなっちゃって、ね、開いちゃうんで、うん、だからちょっと打ちづらい方かな。今のままだからキャロウェイさんの回し物みたいになっちゃう。そうだね、悪口、悪口みたいな。でちょっとスタンダードにして発売前に飛ばないよ。ないしD しない。結構差がねすごかったんでおかしいなと思ったんですけどね。D しない。D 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 しない。結構流行語になるかもしれない。D しない。D しない。使おう。それいいかもしれない。ね。インドアで流行りスタンダードに。
なってるんで、これさっきよりは捕まる。なるほど、なるほど、早く言ってくんないと。じゃあミスったらさ、設定ミスって設定ミスっちゃったんですすいませんあ、釣るわ。釣る リンします。多分わかんない。なんかここなんすそれはディーするわ。これディーするわ。わかるんですか、うん、でも飛んでる飛んでる、さっきより。本当さっきよりやっぱちょっと捕まるね。190、200ジャック、うん、いやでもちょっと重いのがね、多分ダメなんだし。重いですね、うん、重いもん。そうだからさっきのキャロウェイのやつと比べると190全然いいしない。そう重い。あ、でもいいし、気持ちいいし。でも全然ない。あ、重い重い、重いわ。でも痛い、でも痛い。バトンタッチ。一応やってみる。はい。あ、こうなって。もう D しそうな、D しそうな感じだ。じゃあもう何もしない。あ、D。おお、いい D だ。いい D。いい D。いい D。ほら、やっぱほら。上げてますね。あ、やっぱセッティングって大事なんですね。めっちゃ大事なんだ。だいぶ20ヤードぐらい変わってますよね。さっきだって250ぐらいしか止まらなかった。かなり左向いちゃったね。これだからこれも右出たけど軽い。あ、でもこっちは若干球が感じで、うん、ここまで左向いちゃうとちょっと打ちづらいですね、うん、でもあんま D しないですね。あんま D しない。いやだから捕まりやすく見えるんで、こういうのって意外とそういうの捕まえないで打っちゃうじゃん、うんうんうん、だからそういう意味で行かないんです。うん、そんなに D だと D だけども、そんなに引っ掛けになるようなね D だけどね、 CP 持ちのね、あ、余計こうなっちゃうかも私はね、うん、ちょっとこれは純ちゃんには向いてないかな。はい、うん、でも力ないと、ちょっと重めな、重さ的にかもしれない、はい、だからしっかり触れる人はちょっと合ってくる、うんうん、ね、じゃあちょっとヘッド変えてみましょう。そうですね、はい、じゃあ次はあ、シム2マックス、マックス D じゃない方です。 D じゃない方ですね。ということはじゃあ設計上はちょっと左利きにくいような設計になってるということで、はい、そういうことですよね今回の。まあでもさっきより軽いから軽い気がするんですけど、うん、若干ね、さっきより軽く感じますよね、うん、だからちょっとヘッドがちっちゃくなって、うん、なってるから余計そういう感じになるでしょ。ちょっとやってみましょう。はい、とりあえずね、やってみて、うん、こっちの方がいいです。あ、でも重いわ。いや、ちょっとシムは重めね。シム重め。でも D の D じゃないのか、捕まっちゃってなんでだろう。もうあれだ。いい。ハムじゃん。いいじゃん。いいが出てる。しかも飛んでる。やっぱこういうちょっとこうヘッドが回りやすい方がいいんだろうね。あ、私はね、そこがいい。もう手がかじかんでってるけど。いい。そうですよ、距離的にはね、そんなに。はい、あれだね。おお、お考え250。あれ D の方が飛んでる。おお、やっちゃったな。あれ、でもそうだよ、あれそれはもう
なんか、なんでだ。なんだろうな。掘り出し物あるからね、うん、いいですよね。あ、欲しい、安いじゃん。まあ、なんかこれだとほら開いて見える。あ、開いて見えますね。こういうふうにしたくない、うん、ポンって置いたらこうなる、うんうん、そうだからそういう意味ではすごくこう座りが良くなる、うんうんうん、これはこれでね、良かったと思う、ね、前はこっちはほらこれジェルが入ってなんだけど、新しいやつは入ってないですよ。はい、マネージャーもどこ行っちゃった、マネージャーがないともう話がもう深みが出てこない。なんかコンペやるとかも言ってたよね。あ、4月に千葉時計練習場でコンペを開催するということで、ナシとアキちゃんは今参加する方向で。え、それもみんな見てる方も参加できる、見てる方も参加できるんですかね。普通にオープンコンペって言ってました。あ、オープンコンペに参加すると。はい、すごいじゃん。普通に参加しちゃう。普通に参加しちゃう。普通に参加しちゃうんで、ドッキリみたいになっちゃってるじゃん。ね、はい、なのでね。マジっすか。なかなか
見た感じハードなコースですから、うん、あここであれあうんとねあこじゃない普通のゴルフ場あ普通のゴルフ場ああそうなのああそうなの普通のゴルフ場でやりますなので皆さんコンペもご参加お願いしますやばいということで今日の動画を終わりにしたいと思います俺今日いる来てよかったえめっちゃよかったですよ私がしだしてもなんかミューンまあまあねバーンみたいな感じになっちゃったから、まあまあ、こっちはマネージャーだもん何でもしてそれやっぱさすがプロのコメントだなと思いますはい、はい、皆さん綺麗な D を打ちましょう D をね今日は押しでそうですね D 押しですねそう D 押しの感じです、はい、皆さんご視聴いただきありがとうございますありがとうございましたチャンネル登録高評価よろしくお願いしますマイケルゴルフ TV もチェックしてくださいお願いしますそこは本当お願いします次回の動画もお楽しみに。